歳児だ。1歳になる前から明瞭な言葉を話し始め、お父さんお母さん、3歳で新聞を読めるようになった。今日の社説はまあ大したことねえな。学校のテストは全て満点。先生、そこを間違ってます。そうね。教師たちのミスも容赦なく指摘した。父の勧めもあり、俺は海外のエリート学校の寄宿舎に預けられた。上には上がいる。お前にとってもいい経験になるぞ。もう卒業か。海外では飛び級が認められていたため、俺は16歳で学士号を取得した。大学院に行くか就職か、どっちも面倒だな。あ、これだ。俺は日本の高校卒業資格を取るという名目で帰国した。制服とか着てみたいし、青春って感じのもやってみたいし。制服を着ることと青春することが目的なので、高校はどこでもよかった。だから偏差値は低いが、家から一番近い高校を選んだ。本当にいいの？あそこ不良も多いって聞くし。大丈夫だって。奏でも通ってるんだろ？そうだけど、とにかく気をつけるのよ。さて、今日はいよいよ初登校か。あると。今日一緒に行こうって約束したじゃん。もうそうだっけか。悪い悪い。こいつは幼馴染の奏。奏ならもっと上の高校にも行けたと思うが、声優を目指しているため演劇部の強いこの高校を選んだらしい。日本では毎年クラス替えがあるんだよ。あ、私たち同じクラスみたいだよ。よかったね。そうだな。パルトが隣でよかった。お前喜びすぎ。あれってヤンキーってやつか。初めて見た。ハイリ君、1年の時からそこ悪くて有名だったんだよね。怖いな。何見てんだよ。なんでもないです。うわ、腹減った。こいつ、後で話しかけてみるか。トントン。俺カジノ。クラス変わって友達いなくてさ、よかったら仲良くしてね。奏でです、よろしくね。ところで隣のイケメンは彼氏？いや、幼馴染で。そうなんだ。おい、カジノ。今行くよ。じゃあ後でまた話そうね。カジノ君は優しそうでよかった。そうか、なんか不気味だぞ。不気味？俺の不審者センサーが働いてる。何それ。授業は退屈だったけど、期待していた高校生活の始まりを実感して俺は嬉しかった。カイリは運動部じゃないのか、そのがたいで。うるせえな、動くと腹減るからだりんだよ。つか気安く話しかけんな。いいじゃん、仲良くしようぜ。あ、こいつ何してるんだ。カジノだっけ。そうね、ほっとけよ。いただきます。日本の高校は教室で昼飯食べるんだな。学校によっては学食もあるけどね。私たちも食べよう。あれ、なんかエアリー、私のお弁当。空っぽだよ。いや、弁当泥棒かよ。アンビリーバボー。奏で大丈夫？誰よこんなことするやつ。みんな、僕犯人知ってるよ。なんだよ、俺がやったって言いたいのか。だって君、いつもお腹すかしてるじゃないか。だからって、人のもんにまで手出すかよ。まあそうだな。カイリは素行が悪いからって先生らにマークされてるらしいし、誰にも見られずに人の弁当を盗み食いするのはインポッシブル。この赤髪とガタイで女子の弁当を食ってたら目立って仕方ない。髪とガタイは関係ねえだろ。そうだよね。もし仮に犯人がカイリ君だったとしても、女の子のお弁当を狙うのは変だよ。確かにカイリだったら量の多い男子の弁当を狙うよな。カイリはいつも購買部でいろいろ買い込んでるし、わざわざ人のお弁当盗んだりしないと思うわ。とにかく俺は犯人じゃねえ。これ以上変なこと言ったらただじゃおかねえからな。あー、怖い怖い。盗み食いした挙句に恫喝ですか。これだから不良は嫌なんだよね。みんなもカイリが怖いからってかばうことないよ。さあ、かなでちゃん、俺のお弁当を分けてあげるから早く食べよう。こんなやつ放っておいてさ。待ってくれ。うやむやにしたら次の被害者が出るかもしれないだろう。この際きっちり犯人探ししようぜ。何言ってんだよ、犯人はカイリだって。それだと不自然な点が多すぎる。俺には心当たりがある。カジノ、お前がやったんじゃないか。ドキー、僕4次元目は体育だったな。2クラスの合同授業だから生徒数は合わせて60人。だが11時55分から12時10分までの15分間、生徒数は59人になった。1人抜け出したやつがいたからだ。お前だカジノ。そういや俺も見てたぜ。あれはちょっと突き呼びしちゃってさ、保健室に行ってたんだよ。え、でもその後も元気に授業を受けてたよね。おなかかなでちゃん。体育館から教室まで約3分で移動できる。奏の弁当の大きさから考えて、男子なら5分もかからず完食できるだろうな。
あそこから体育館まで戻るにしても15分あれば十分実行可能だ。そして何よりお前には動機がある。僕が奏ちゃんに嫌がらせする動機なんてあるわけないだろ。お前奏に気があるだろ。それで嫌がらせ。いや、わざと弁当を盗み食いしてそれを乖離のせいにする。そして自分は事件解決、最後に自分の弁当を分けて奏とお近づきになろうってとこだろうな。うへ、なんだそれ気持ち悪い。そんなことするわけないだろ。証拠は、証拠はあるのかよ。証拠はこれだ。赤字の子久しぶり。あ、それ体育の時になくしたと思って。その体育でなくしたはずのお前のピアスがなんで奏のお弁当から出てくるんだ。いやありえないわ。なんで全部お見通しなんだよ。お前なんなんだよ。ただの天才だけどなんてな。よくも俺のせいにしてくれようとしたな。覚悟できてんだろうな。ごめんなさい。ごめんなさい。カイリ君、暴力は良くないよ。私はお弁当のことはもう気にしないし、カイリ君の罪も晴れたし、これでオールクリアでしょ。カジノ君、私はそんなやり方で助けてもらっても嬉しくないからね。はい。よし、じゃあこの件はこれで終わり。奏には俺の知恵の実やるよ。ほらよ。ありがとう。まるごとアルトらしいね。おい、これやるよ。今朝家庭科部で作ったやつ。え、いいの？ありがとう。お前家庭科部なの？似合わねえ。彼女が一緒に入れってうるさかったんだよ。笑うな。そんなこんなで放課後。いや、初日から目立っちまったな。アルトかっこよかったよ。カナデちゃん。ん？今日は本当にごめんね。なんでお前らがいるんだよ。帰る方向が同じだけだ。みんなで帰った方が楽しいじゃん。仕方ねえな。アルト、高校生活楽しくなりそうだね。そうだな。みんな調子はどうだい？ちゃんと学校行ってるかい？私はね、ぶっちゃけ学校とかそのくらいだと思ってたよ。明日学校に行きたくない友達に、大丈夫、大人は楽しいぞ。ご視聴ありがとうございました。桜庭彩香です。今回のお話いかがだったでしょうか。もしかしてあれですかね、カジノくんってこれ準レギュラーに上り詰めようとしているんですかね。彼は来る気なのか。個人的な所見としましては、まあ、本当に一番最初私がまだソプラノ漫画さんに関わる前ですねに、もうカジノくんのキャラクターっていうのを前の担当声優さんがね作ってくださっていて、2度目で私がそれを参考にして、でカジノくんをつないで、でその後再来した動画もあるんですけど、まあ地味にねそっちの方はちょっとカジノくんやや滑りだったので、ごめんねごめんねって思いながらも、まあそういうこともあるよねって、だから彼はどうなるかしらと思ってたんですけど、なんだか頑張るっぽいですね。個人的には彼は非常にやりやすいかと言われるとちょっとまた難しいところなんですけど、ただまあやっていて非常に面白いキャラクターですし、リスナーの皆さんもコメントしやすいキャラなのかなっていうのもあるので、このままね彼が頑張ってくださると、なんか毎回はね会わなくていいなって思います。確かにたまに忘れた頃にとか、いやまだ来なくていいのにうざーくらいのタイミングでまた出てきてくれると私個人としては嬉しいなと思うんですけど、皆さんいかがでしょうか。今回のカジノくんも含め今後のね彼の目論んでいるかもしれない準レギュラー化に向けて何かコメントありましたらぜひぜひお寄せください。そうですね、今回はちょこちょこ最近出ているあの探偵名探偵アルトシリーズがまた少し形を変えて動き出すのかなといったところで、なんとなくかなでちゃんもそのそういう探偵漫画とかのヒロインっぽい雰囲気で合わせてきてるんですね。彼女はやりとり2人の関係性なんかも事件を通してどう変わっていくのかなっていうのも一視聴者としても
楽しみにしながら、撮っております。そういうところをうまく出していけたらいいなっていうか、出していけるように頑張っていこうと思いますので、どうぞ見守ってやってください。ということで、今回もご視聴ありがとうございました。面白いと思っていただけましたら、高評価ボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。またこのキャラクターのここが好き等々もコメント欄でお寄せください。待ってます。では改めまして、今回もご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。トプラノ漫画の動画を最後まで見ていただきありがとうございます。チャンネル登録、高評価ボタンを押していただけると制作チームの励みになりますので、ぜひよろしくお願いします。それでは次の動画でお待ちしております。